あげたらめちゃくちゃ顔がむくんでまっする。10分ぐらいになったら教えてくださいね。今日は日焼けしますね。とっても日焼けです。そう、新しい顔作り、そう、新しい顔を作ってる今。う、痛い。そう、焦げちゃうんですよ。ここなくなってほしい。夏日嫌だな。うん、顔がむくんでやがるぜ。ちょっと髪の毛長いからさ、痛い。髪の毛長いから、うん、乾かすの、髪の毛乾かすの大変。濡れつと髪の毛濡れてないと。電波うるそう。絶対髪の毛のこのバサバサですよ。仕事みんな今は。何時今てか、そうなるとめっちゃ足むくんでる。めっちゃ足むくんでてつらん。むくみ取ったはずなのに、むくんでる。めちゃくちゃ何でだろう、こんなのくんで。お仕事みんなしてるか。10分になったら終わりたいと思います。マジで超短い。津軽のさ、今のさ、エアポッツケースにこの子たちがついててさ、2匹すごい忙しい。めちゃくちゃ可愛い。100均で買ったこのシマウマ。シマウマちゃん、くん、ねえ、でも探すのめっちゃ楽。でもすがらが今作ってるエアポッツケースもあれなんですよ。動物が写ってるからめっちゃ動物園みたい。めっちゃ動物園って感じがする。おもろい。だから夜はショールームしないです。こんな感じなのでお仕事頑張ってください。私も頑張ります。
私も頑張ります。もうみんなおはよう、おはよう、おはよう、おはよう。もう会社についてるってこと？ついてない人はついてないのか。どうなんだい？お腹空いたのに食べ物、手元にさ食べ物がなくてさ辛い。お腹鳴ったし辛い。今食べ物がなくて。食べれるものが何もない。チュラチュラスイ。マジ？ドラフト会議から8年経ったって。今日が5月10日のことをめっちゃ忘れてたよ。5月10日だって。今日が菅原のほぼオーディション合格日と言っても過言ではないでしょう。5月10日なんだ。早いね。今日が5月10日だなんてびっくり。早い。おめでた。おめでたですわ。早いよ。もう8年ですよ。長すぎ長すぎる。イエーイ。イエーイ。まあ、ドラフト会議から8年経ちました。イエーイ、イエーイ。でもあんまなんかドラフト生って感じしないよね。って感じする。ドラフト生感なくない？すがある。あんのかな、まあ、みんな初期から知ってる人はあるかもしれないけど、なんかあんま一緒に同期と一緒にいることなさすぎてたまに実感できない時とかもある。今日はお祝い事だよね。ぶっちゃけお祝い事の日だよね。お祝い。うん、まあ、かぶる時と関わんないから。会った時。なった時にしか関わらない。8年長いですわ。また6月になったら8年 SK 入った日お祝いしてんだお祝い事がいっぱいですわ。電波やっぱ悪いよね。思ってた。
なんでだろう。人より記念日多い気がする。今日はお仕事終わったら食べたいものを食べてみようかな、どうしようかな、悩んでます。めっちゃ食べちゃおうかな。めっちゃ食べちゃおうかな今日は。でもその自分のことを甘やかしすぎてやばい最近。まあここ2日3日ぐらいの話だけど、めっちゃ自分の機嫌取ってる。ご飯食べてない。なんか昨日朝ご飯で買ってきたんですけど、なんか夜ご飯が美味しくなくて、食べるはずだった朝ご飯を夜ご飯にしちゃいました。お腹のと、あれ今めっちゃお腹空いてる、超お腹すいてる。めちゃくちゃお腹すいてる。とてもお腹すいてる。てか眠たい。寝てー。やばい、口開くわ。めちゃくちゃ眠たい今。でも寝れないから。顔がね、むくんでるし。めちゃくちゃ眠たい。頭皮マッサージしたら目覚めるかな。でもこうやって見たらすごい動くことない、すがらの頭皮。めっちゃ頭皮動くよね。みんなが動く。ちょっと水飲みたいな。よいしょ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 。あ、マジでお腹空いた。食べ物食べたい。お腹空いた。水でどうにかしないと。カニ食べたい。今すがら今蒙古タンメンが食べたいの。めちゃくちゃ蒙古タンメンが食べたいの。だから今日終わったら食べたいなっていう感じ。終わったら、今日が終わったら蒙古タンメン食べたいって感じ。みんな40秒になったら教えてね。蒙古タンメンが食べたいの。終わったら今日仕事終わったら絶対に蒙古タンメンを食べてやる。絶対に食べてやる。終わったらですね、仕事が終わったら蒙古タンメン食べたい。辛いの食べたい。スンドゥブとか食べたい。むくんでるからマジ痛いわ。
まあ、それまで何か食べるけど、近くに今手元に何もないの。手元に何もないからご飯食べられる。だから買いに行こうと思います。だから何かしらは多分食べるけど1日で、でも夜はもうご褒美でもうごタンメンを食べたいと思います。そしてだから飲み物でどうにか腹を満たします。水あとあるし、特茶もあるから。ってことで、多分ね教えてくださってる方がいたので40分だと思うので、お仕事頑張ります。みんなも頑張ってください。ありがとう、来てくれて。また会いましょう。バイバイ。おやすみ。あ、間違えた。行ってきます。めっちゃ寝る気満々だった。頑張ってきます。みんなも頑張ろうね。